愛犬の名前がデコピン？誰の？ん？大谷？大谷さんの？あ、結構寒い系なんや大谷さんって。でもあれだけ野球うまかったら、まあその愛犬の名前のセンスぐらいしゃあないか。まあしゃあないな。ああ、唯一買ってんのおもろさやろ。おもろさ、いやおもろさやったら三刀流やられたらもう終わりやで、まあなジャンクスポーツ出て跳ねまくりやんかそんな。うん。1000億ぐらいもらってんね年収。1100億円、あれ本当？死ぬまでの生涯が1100。何その金額。いやなんかさ男ってさ、そこさなんか嫉妬してさ言ってくるやつおんねん。久保田さん聞きました、大谷生涯1100億円ですよ、なんなんすか、お前何ができんのって思って。いや確かに比べる位置がもう違いすぎてそこもうええやん。そうやねんな。で結局お金じゃないと思うね、んその二刀流であれだけ世界で活躍する野球の腕前があってそのお金がもらえるわけやん、ただ1100億円を宝くじみたいなので当たったんとはわけが違うからわね。けが違う。たまにはええこと言うよ。そうで、大谷さんとかさルミネ読んでさ、ゲストで読んで大喜利勝負して、フリップの紙1枚滑るごとにマイナス1000万ずつどう？ならそのカイジの芸人版みたいなやついややりたいけどな。やりたいよな。でも逆もあるで、うん俺らで言うたら、まあ、俺はちょっと、俺と久保ちゃんと額変わってくるけど、俺の場合は逆に野球でストラックアウトみたいなんで、1球外すたびに俺1万円捨てなあかんみたいな募金あったら、あんた100万な悪いけど、1球100万円でわ手震えるな。震える無理。無理やな。それを交互にやりたいよね。で大谷さんからせしめたい金をめちゃくちゃ。いやでもなんかもうあんだけ持ってたら、いや神様ってやっぱり大谷さんに関してはなんかもう、奇跡的におもろい答えを浮かばせるんちゃうかな。まあなるほどな。全部神がかってるっていう。そうなるほど。俺でもその大谷さんからせしめた金で、全国の、小中学生、面白いことを目指している生徒たちに三八マイクを3本ずつ全国に。でってグローブ3つずつみたいな感じで。で何やねん3組か3組しかできへんのかもうそんなもんやろ。頭中高で漫才やろうってやつ頭おかしいやろ全員。バカやろ。いやおかしいよなあ芸人はみんなアホやろ。あとみんなその漫才は好きやけど三八は別に好きちゃうねん。そうなんあんなん一本ありゃええねん。だってねのぶしこぶしのさ得意もさ漫才もしたことないのにさあいつ本誌のさ本の裏表紙にさ三八マイクの横座ってるみたいな。いやお前したことないやろ。いやそんな漫才待ってしたことはあんねん。したことあんのか。したことはあんねんけど途中から営業とかでシンプルに吉村君がふざけるだけっていうスタイルに落ち着いたよ。そこまで数売ってないからネタ途中で打席立ってないから。まあなデコピン愛犬の名前が本当これどういう意味やろ。多分知らんねデコが出てたんちゃう。でもデコピンとかせえへんやんかいいのに。ほんで指の力も強いから結構パーンってなってまうやん犬も。なんかさちょっと怖くなってきた。なんであれだけの世界をおののく、ね超高速投手、世界全員が興味湧く人間って、肉体細胞ってえげつない。俺らから考えられへんぐらい強い力持ってたりするやん、その人が犬にデコピンってことは、一回でも犬に強い力で中指でデコピンしたんかな。いやそれ泣かんでええやんかいやでもしたらやけど、マジで破裂するんちゃう。そうやろデコピン。いやしてないんちゃう。だからしてないから、いつかお前が俺に噛みつくようなことがあったらデコピンするぜっていう意味じゃないかな。いやそれなんで言ってか理解できんのよ一応さっきかましとくっていう意味で。なるほどね。そういうことか。俺ね生命判断でつけるから猫の名前とかも。ワイフはどうしたの。ワイフは繁栄とか商売繁盛とかでも意味があるのよ。みんな言ってたよ嫁がおらんからワイフは言って。あれは一応ノリでつけて言ってるだけで本当は自覚数全部調べて、ネットで調べてワイフで。じゃあ次生まれ変わったらマジで大谷さんの犬でいいわ俺も。大谷さんの犬でいい？大谷さんちの犬でいいわ。大の字のな。大の字のな。大の字の大谷の犬かや。それ誰のことやねん。バンバンバン山本やないか。じゃあそれ喧嘩したんやごめんな知らんてもそう。いや昔バンバンバン山本さんと大谷さんが大喧嘩したっていう話がそうなんや。山本さんが首根っこ掴んだらしいで大谷さんの。